愛知県内の市町村にお電話をつないで街の魅力を聞いています。今日は高浜市がおすすめする店、高浜市役所の中川さんにお話を伺っていきます。中川さん、よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。さあ、高浜市がおすすめするふるさと納税返礼品、まずはやっぱり食べ物系だと思うんですが、おすすめのふるさと納税の返礼品を教えてください。はい。まずはお豆腐工房石川様に提供していただいている人気物セットがおすすめです。はい。こちらは究極の絹や至高の木綿、平津揚げなど7点がセットになっていて、雑誌エッセが主催したエッセふるさとグランプリ2024の食品加工品部門で金賞を受賞しました。審査員の方からは、大豆の自然な美味しい風味をぎゅっと濃縮したような味など高評価をいただき